みんな一晩冷静に考えたと思うし、改めてテレビ出演に対しての考えを聞いてもいいかしら。そうだね。それじゃあ、誰から話す？私から話してもいいかな。ええ、じゃあお願いするわ。わかった。単刀直入に言うね。私は、みんなとテレビに出たいと思った。はるかがそう言うなんて、正直意外だったわ。どうしてそう思ったの？それがね、実は。まあ、はるかちゃんの憧れの人が新聞の記事に？うん。アイドルを引退してから、どこで何をしてるのかもわからなかったんだけど、新聞の記事が教えてくれたんだ。お姉さんがアイドルを辞めてもたくさんの人に希望を届けてるってこと。私はそれにすごく勇気をもらえた。はるかちゃん。だから私思ったんだ。メディアって予想外の切り取られ方をすることもあるし、影響力もあるから怖いけど、怖いくらいの力だからこそ、私たちの届けたい希望を、私たちがまだ出会ってないたくさんの人たちにも届けてくれるかもしれない。この新聞記事が私に届けてくれたみたいに。そうよね。私も今日似たようなことを言おうと思ってたの。例えばこの世界の中には自分が希望を必要としていることに気づいてない人がいると思うのよね。必要としていることに気づいていない人。ええ、本当に落ち込んでる人なんて自分のことに精一杯で、アイドルを追いかけることなんてできないんじゃないかしら。でもそういう人たちと私たちを引き合わせてくれるのがテレビっていうメディアだと思うの。たまたま新聞記事を見て、憧れの人の活躍を知って勇気をもらえたはるかみたいに、とした瞬間にテレビを通じて私たちに出会ってくれた人に希望を届けられたら最高じゃない？確かに、それすっごく素敵だね。そうでしょ。それにやっぱり私たちのファンは、私たちがテレビっていういろんな人の目に触れやすいものに出ることを喜んでくれると思うのよね。だから私もテレビ出演には賛成なんだけど、他に何か意見はあるかしら？私は正直、はるかちゃんや愛理ちゃんの話聞いたら、全然ちゃんと考えられてなかったなって思ったんだけど、私もテレビに出たいなって思った。今まで私たちって配信活動がメインだったけど、そればっかりじゃ私たちを見たいと思って見に来てくれるお客さんにしか届かないんじゃないかなって。私もテレビに映ってたはるかちゃんを見て希望をもらったから。みのり。それじゃあみのりも賛成派ってことで。最後になっちゃったけど、しずくはどうなの？私は実はさっきまで決めきれていなくて、ずっと悩んでいたの。テレビには出たいけど、昨日はるかちゃんの言ってたこともわかるなって。私もみんなの印象がねじ曲げられちゃったら嫌だから。しずく。でも今みんなから話を聞いて、きっと大丈夫だなって思ったわ。え？だってみんなはたくさんの人に希望を届けたいって目標をちゃんと持っていて、そのためにいろいろ考えてるでしょ。その気持ちはこの先も変わらないと思うの。だから
もしも私たちが伝えたいことが思った通りの形で伝わらなかったとしても、諦めずに何度も伝えていきましょう。そうしたら時間がかかっても必ず届くと思うから。メイコも似たようなことを言ってたっけ。まあ、メイちゃんもなんだか嬉しいわ。メイちゃんってことは、はるかちゃん世界に行ってたの？あ、ちょっと今回のこと悩んじゃって、相談したかったから。はるからしいわね。大事なことだからね。それにと考えたおかげで、みんなと同じ決意ができてよかった。これでちゃんとテレビ出演に舵を切れるね。そうだね、これから私たちテレビ出演するんだ。あー、緊張してきちゃったよ。私ちゃんとできるかな。また噛んじゃったりしないよね。ゆうか、緊張するの早すぎるでしょ。まだ連絡も返してないんだから。あ、それなんだけど、今日私の方から返しておくよ。結局テレビに出るって結論になったのに、私のせいでみんなを遠回りさせちゃったしね。もう言ったでしょ、そんなの気にすることじゃないって。これは必要な議論で必要な時間だったわ。そうだね。ま、でもやってくれるって言うなら、メッセージに関してはお任せしちゃおうかしら。はるかはそういうの得意そうだしね。確かに、私そういうビジネスとかの文章って上手に書ける自信ないし。はるかちゃんお願いします。私もあんまりやったことがなくて申し訳ないけれど、よろしくね、はるかちゃん。任せて。このメッセージへの返信で、きっとモアモアジャンプのこれからが大きく動く。でも、もう大丈夫。だって私たちは、目の前の人たちだけじゃなくて、まだ出会っていない人たちにも希望を届けられるアイドルになる。これはそのために必要な一歩だから。みんな、どうしたの？頑張ろうね。これからも